回、先週の水曜日に発売をさせていただきまして、本当にたくさんの皆さんに応援を、いただきました。初週の、初週まで予約から、初週までがオリコンの第1週のこのランキングになるわけですけれどもね。で、昨日結果を私聞きまして、もうたくさんの皆さんに応援をいただいたんだなという、もう素晴らしい、僕にとってはすごく嬉しい、そんなことになったんじゃないかなと思いますので、また皆さんもこれからもですね、相変わらずの応援をいただいて、もっとこの青い鳥が大きな作品作品にこう羽ばたけるように、そしてまた皆さんのもとに幸せがどんどんこう舞い降りてくるように、僕も心を込めて歌っていかなければならないなというふうに思っております。皆さんからこういただいた応援をしっかりパワーで返せるように、これからも届けていきたいと思います。では聴いていただきたいと思います。青い鳥、聴いてください。ここにあるかと水割り片手に背中で探す馴染みの店の地平線見知らぬ客の歌聞きながら青い鳥あいつと飛んでいたき青い鳥青い鳥もう帰っては来ないのか誰もが長い旅の途中で夜更けの小雨にため息ついてあの日あの時あの別れ悔やんで涙浮かべたりする青い鳥青い鳥なくして気づく優しさは青い鳥青い鳥中にあったのか青い鳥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 もう帰っては来ないのかありがとうございました。青い鳥という楽曲を皆さんに聴いていただきました。お忙しい中お集まりをいただきましてありがとうございました。原田奈美でした。ありがとうございました。